はい、皆さんこんにちは、フォーゲーマンシップのレッチです。ということで今回はサモンズボード来ております。新しいダンジョン、こちら新しいイベントダンジョン神級ですね。世界を覆う闇、こちらやっていきたいと思います。アタックタイプ、間違えた、攻撃タイプ、入場禁止ですね。ボスに待ち受けているのはブリトラ、天地を覆うブリトラですね。はい、カウンタータイプ攻撃で、カウンターはチェーンで自分以外の味方の反撃ダメージを18倍にするっていう、まあ、強力なスキルを持っていますと。で、リーダースキルは闇属性の味方6コンボ上で攻撃力 3.3 倍。まあ、これだけでも結構まともですね。光属性のダメージ 80% 軽減。これがかなり魅力的かなと思います。で、攻撃タイプの味方は毎ターン HP が800回復と。まあ、なので、攻撃で光タイプで闇ってこれも、闇で攻撃タイプですね。だといいのかなと思います。はい。で、今回のパーティーはこちらですね。はい、アザゼルが、リーダーになっております。ちょっとレベルねマックスじゃないっていう中途半端な感じなんですけど、リーダースキルはバランスタイプまたはアタックタイプの味方は攻撃力 2.3 倍で、9コンボにすると 2.5 倍になると、だいたい5倍ぐらいになるんですかね。これで 2.3 の2倍、 4.6 の 1.6 だから 5.3 倍ぐらいですかね 5.3 倍ぐらいになるかなと思います。で、 HP が 1.5 倍、結構バランスの取れたあのリーダースキルになっております。強力ですね。スキルがですね、今回使うシーンがなかなか少ないかなと思うんですけど、1ターンチャージで味方全体が6ターンの間で物理ダメージ 40% 軽減と。で、2ターンチャージで攻撃力アップっていう感じですね。はい。で、パーティーメンバーは得意のスクルドですね。よく僕の無課金パーティーでは活躍してくれています。無敵になるあれですね。と、最近よく出てくるグラトニー。これもですね、最近僕の中では結構使っていて、スキルレベルもっと上げときゃ勝ったってすごい後悔してるんですけど、まあスキルレベル5でですね、復活。3ターンに1回復活。で、回数制限3っていう、まあ一応、使える回数は決まっております。今回は多分3回全部使う気がしますね。で、もう一体はですね、最近まで来てた、メルサコラボの U ですね。このですね、もうどうでもいい話なんですけど、U は、進化させないと、スキルの強化できない。ですね。進化前と進化後でスキルが違うっていうちょっと特殊なパターンで、進化させないと、その、U 自体のスキル上げれなかったんで、結構大変だったんですよ。U 手に入れて、レベル上げて、進化させて、っていうのをいっぱい集めて合成してって。もう諦めました、レベル5で。これめっちゃ入れたんですけど、7にはならず。まあ、今回だと、この U とグラトニーのスキルが、よりスキルレベルが高いと、まあ、安定した戦いができる、といった感じになっていますね。はい。まあ、スクルドもそうなんですけどね。はい。じゃあ、早速行ってみたいと思います。ドン！はい。ということで始まりました。このエリアなんですけど、まあ、上の2体ですね。上の2体が攻撃力が高い、プラス、特殊なスキルをかなり打ってくるんで、まあ、そこはちょっと注意が必要ですね。まあ、初手は特に、とりあえず動く必要はないかなと思います。まあ、ここでワンパンできるのが一番いいパターンなんですけど、まあ、クリティカルがちょっと出るだけでワンパンできるんですけど、まあ、あとは U の、副属性の闇を強化したりとか、まあ、その辺をすれば、ワンパンできる可能性もありますね。あと、アザゼルのレベルマックスにしたりとか、ソウルつけたりとか、まあ、そうすることでより安定するかなとは思います。で、ここなんですけど、次は、こいつが登ってきちゃうんですね。で、アザゼル結構 HP 削られちゃってるんで、それを妨害するためにグラトニーで、カバーに入ります。で、次もまあ、グラフに食らっちゃうんですけど HP かなり高いのでまあいいかなと。で、ここはしっかり囲んでいきます。で、2回あればいけるかな。そうですね、ワンパンは多分クリティカルしても多分いけないような気がしますね。で、ここはもうよしということで、次は、右の炎のやつですね。あいつを倒していきたいと思います。あ、そうそう、ちょっと説明されたんですけど、炎の方ですね。アガシャラ？ちょっと名前忘れちゃいましたね。アガシャラじゃないな。まあ、妖怪シリーズですね。の、一番右の火属性のタイプは、味方、プレイヤー側のモンスターのスキルターンをどんどん減少させてくれます。で、下の一番最下段にいるこいつは、HP を 100% 回復してくれます。で、2体とも発動ターン的に2回しか打ってこないので、2回打ったら、
2回だよね、2回ですね、2回打ったらもうあの倒しちゃっていいと思います。まあただ今回の場合は特にスキルをマックスまで貯める必要もないので、やってるうちに貯まるので、まあこっちは倒していいかなと思います。で、ボス戦は HP、 ボス戦とかエリアには1体大型の敵が出てくるんですけど、そいつはHP マックスの状態で入らないとちょっと都合が悪いので、今回はまあ本来できればこの嫌な位置にいたな、これえっ、ー、と 100% 回復した瞬間に攻撃で倒せれば一番理想なんですけど、うわそっち行く、ターン数がちょっとまずいかな。こっちかな。まあ今回はでもまあ U を使って回復を入れてからクリアすればいいかなと思っております。2、1、まだいける、まだいける。次でグラトニー左に出して U で回復してクリアって感じですね。あ、いやこれ回復でちょうどいい感じになるかな、もしかしたら。セーフ。あ、回復してこない。でこれで進みますと。まあ正直 U のスキルを使っても、あの次のエリアでは生き流れることはできるので、まあ、U を使わずに行く方がよりあの生存率が高まるんですけど、はい、まず反転ですね、敵が。で、HP 回復します。これ確か 5% 以上回復しなくなるんじゃないかな。で、スタートの時点でもう復活を使います。ターン数的に、2ターン目ぐらいでもう敵が、次のターンでバインド、その次のターンで全体攻撃してくるので、まあ、そのターンで復活して、なおかつ次の復活を使いやすいように早めに使っておきます。はい。そうですね、グラトニーがまあ3ターン継続するっていうのが、まあ、ポイントにはなってるんですけど、はい、バインドが来ますね。で、次のターンで全体攻撃が来ます。で、コンボガンガン稼いでいきたいんですけど、できるだけ次のターン、次のエリアに行くときに、グラトニーとか U が使える状態にしたいので、横ちょっと攻めます。なるべく最初早めに削り、後で、微調整するみたいな感覚がちょうどいいのかなと思います。で、副属性を木でしっかり固めておくことで、ここのシーンでは結構生存率が上がるんじゃないかなと思っております。いや、どうしような、縦にしようか。まあ一番いいのはこのまま斜めの攻撃をついてくれるパターンが一番いいですね。いいですね。これどうしような、ガツッといっちゃうか、ガツッといっちゃおう。いいですね。まだグラトニーのスキルとかが使えないので、ここからちょっと手を抜くというか、ちょっと攻撃を控えめにしていきたいなと思います。おっと、まずい、行き過ぎだぞ。それは12個も倒しちゃいそうだな。次まあこんな時のためにもアザゼルさんは優秀ですね。はいと、まあ、最悪次で火ダメージ軽減使ってクリアしてもいいですし、できれば攻撃力アップまで持っていきたい。 4%6 ん、今 6% なんで 3% なんで 1% 残りますね。よし、じゃあ次で攻撃力上げて一気に畳みかける感じでいきたいと思います。素晴らしい。はいと。で次でもグラトニーが使える状態ですね。でボスの初手では
グラトニーとスクルドを同時に発動するのが一番ベターな気がしています。はい、でここでまずスクルドとグラトニーを発動します。で初手ではまだ敵は動いてこないので、まあ、ここはほっといて、で次のターンでここですね、これが 99% 減なのかな。ちなみになんですけど、無敵になってもあの 99% 減は通るようです。前も多分どっかの動画で話したと思うんですけど、でここで攻撃来るんですけど無敵なんで関係ないです。ただ、次のターンで次のターンでというかこのブリトラが9コンボ以上組むと1回だけブリトラの周囲に対して2万ダメージを与えてくるので、ここでもしステイしちゃうとブリトラが左に寄ってきて9コンボを組むような状況、9コンボを組まないような状況が作りづらいので、でなおかつまあいいですかね、まあここで攻めましょう。でこれをすることで敵が寄ってこなくなりますね。でバインドはグラトニーの復活でこれで今、無敵がなくなって復活になっている状態ですね。で次全体攻撃が来るのでここで復活してバインドが解除されるという流れですね。はい、でこの後は 10% しか残んないんですけど、まあ、U が回復できる状態にあるので U を回復で使います。で、あとはグラトニーの復活スキルが溜まるまで、グラトニーとスクルドで、ターンを稼ぎます。左、うん。で、なるべく敵には動いてもらいたくないので、まあ、こういう配置になるのかなと思います。下、下。迷うなぁ、あんまりこうスクルドもトラップダメージだけでも結構ダメージは入っちゃうので、下 OKOK、 これなら OK かな。そしたら右に行ってくれるはずブリトラさん。あ、上に行く可能性もあるのか。右に来い、右下に来い、よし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 、でグラトニーが溜まってスキルが発動できた時に9コンボ組めばグッドですね。これで左に対するスキルじゃなければ左なんだよね。どうしようかな。まあ当てなくてもいいか、当てなくてもいいか。まずグラウトには絶対動かさなきゃいけない。あ、見えましたね、見えましたね。これでブリトラが左下に降りてきてスクルドを次のターンで右に出せば12コンボは組めません。まあ9でいいんですけど、で、グラトニーのスキル発動しつつで2万ダメージが確かノックバックがついて、これスタンしないよな、ノックバックがついてるのでそこは注意したいですね。確かノックバックついてる気がしますね。なんで後ろにキャラとかがいると巻き添え食っちゃうので復活ガラでいいっちゃいいんですけど、できれば HP は高い状態で維持したいの でここで周囲に対して2万ダメージが来るはず。私の怒りをバジュラを破れで復活すると、で左にくるくるくる、あ、この点であれやっとけばよかったですね。アザゼルの 40% 権限スキルを発動しとけばよかったですね。まあいいや、次でも一緒ですね。あ、まず、これ並べちゃまずいんですよ。並べるとまずいんですよね。これ左にこう来たらかなりまずいですね。セーフ。次はでも多分動いてくれるはず。
動いてくれるはずなのって。で、なるべく斜めから攻撃したいんですよね。これで多分上に上がってくれると思うんで、あと U の回復を使っとけばよかった。上に上がってくれると思うんで、そうですね、上段、よしよしよし、いいぞ。で、回復しますと、で、攻撃力上げますと、まあ、上段なら攻めようかな。上段なら攻めていきます。まあ、さっきも話したんですけど、通常ダメージとトラップ合わせると大体1000ぐらいまで来ちゃうんで、あんまりダメージ受けたくないんですよね。まあ、最オーフオーフ予想してなかった。まあ、救済措置も一応ありますと。失敗したな、予想してませんでしたっていうこともあるんで、こういろいろ保険をいろいろ作っておくといいかなと思います。で、次、またか、しつこいな、せい。で、グラトニングの復活がないんで、割と今もうこれで保険がなくなった状態ですね。しっかり攻めきらないとまずいという。下、OK、下なら OK で、ボス戦は同じ方向、まあ今ちょっと僕はミスっちゃったんですけど、同じ方向に2枚のキャラクターを立てないっていうのが、まあ第一優先かなと思います。で、斜めに対する攻撃はないっぽいので、まあそこはガンガン斜めに置いておけばいいのかなという部分もありますね。まあ、正直時間をかければ倒せるような気がしています。言うとこれだとアラゼルが残っていれば12コンボでも多分ターン以内にはいけそうな気はしているので、ちょっとやってないんで分かんないんですけど。で、斜めに配置することで敵の斜め攻撃の範囲に入るんで、敵が動かなくなることが多いんですねっていう部分でも、まあ、斜めの位置取りっていうのはいいのかなと思ってます。このまま押し切れると思うんだけどな。さあ、次はどっち。うえ、よく見たらかぶらしちゃってる。どうしよっかな。 U を残したいけど、もう話してるそばからね、こういう感じになるっていう感じですよね。まあ、回復があるんで一応 U を残します。まあ、スクールとちょっと瀕死ですしね。まあ、あとはこれで、まあ、9コンボから12コンボぐらい組んでればなんとかなるような気はします。チキショ、若干ぐだってしまってなんか悔しい。U ですかね。左に来てほしいな、スキル左に来てほしいな。いいね、素晴らしい、セイ。よしよしよし、消そうな気がする。スクルドの犠牲をもってクリアが見えてきた。よしよしよし、すごくいい感じです。で、次 U で回復すればもうほぼ安牌じゃないですかね。闇に食われよう。よし、来たー。これもいけましたね、せい。イエスといった感じですね。今回結構ギミックが激しいステージだったんですけど、まあまあ組み合わせ次第ではこんな感じでもいけるかなと思います。はい、まあ難しいところといえば、まあそうですね、エリア1を体力マックスにして次のエリアに行くっていうところと、まあ、あとエリア2が、まあ、初手で復活付与、まあ、3ターン、まあ、グラトニー、今回だとグラトニーの何ですかね、グラトニーありきなんですけど、まあ、初手で復活を付与して矢印バインドは復活で解除すると。
でこの際に、まあ、副属性を気にしておくとより製造の可能性が上がりますよといった感じですね。あとはですね、所定に、エリアさんでは所定に無敵と、復活を付与すると。で2ターン目までは結構攻撃が来るんで、まあ、耐えつつ3ターン目の攻撃を受けて復活をすると。でその後は復活溜まるまで逃げつつ、復活が溜まったら敵に9コンボ与えて範囲攻撃、周囲攻撃ですね、敵の周囲に対して行う攻撃を打たせて復活して、そこから戦いが始まるといった感じになるのかなと思います。はい、まあ、ちょっとですね、さっきもちょっと言ったんですけど、ギミックが多くて考えることが多いんですけど、まあ、その分ですね、クリアした時結構面白かったので、今回ガチャゲンなしっていうのが、いや難しいんじゃないのかなってちょっと思った部分もあったんですけど、まあ、やっぱ考えることでクリアは近づいてくるのかなと思っております。で復活の無課金だと、あとあれですね、音楽系の、なんだっけな、オルガンキャンサーも、ガチャゲンじゃない復活持ちなので、まあ、そのあたりうまく使うと、まだまだよりそのパーティーの制作難度っていうのは下がるのかなと思います。はい、といった感じで今回の動画は以上となります。それではまた別の動画でバイビー。